ごめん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 。すげえ風だ。こんにちは。すげえな。風やばい。暑いね。どうしたおんちゃん。ちょっとよし。Satu lagi yang mana? Macam mana? Ada. 21度か。よしや。その時からよりお知らせです。風が落ち着きましたので、焚き火禁止を解除します。注意するようご協力をお願いいたします。
온도. 알았어.
いいですか？
이렇게